しょ。さて、さて、壁に突進しないで。なんだっけ、あ、なんだっけ、川？手紙見たんだっけ？最後、昨日の終わりは手紙を見て、ん？そう、瓶の中に何か入って手紙みたいだ。助けてたもれ、わらわ、ジャブジャブ様のお腹の中で待っておる、ルト。推進、父上には内緒ずら。ジョブジョブ様を見つけないといけないわけやな。じゃあ、ジョブジョブ様に会いに行きたいが、ジョブジョブ様はどこにいるんだジョブジョブ様はどこにいるんだい。いい。というわけで、お明治さんいらっしゃい、食いしってね、おはけんぴー。おはけんぴー。いい。おけんぴさんは、頑張って。なんか、ジョブジョブ王様。ジョブジョブの中にいる、リトちゃんを助けに行きます。リスン。おー、ドドリアさんいらっしゃい。ゆっくりしてやほやほー。来てくれるなんて嬉しいな。やほやほー。犬さん、元気今日だっけ、昨日言葉の先生、出勤日じゃなかったっけ、ご飯作ってなかったか。なんか、辛うまチキンみたいなの作ってるって聞いてさ、めっちゃ美味しそうやなと思ったよね。あ、もうサリア分かった。スケンピ、忙しいですね。というわけで、まあ、忙しいことはね、嬉しいことでもあるよね。今よりはマシ。というわけで、カッパちゃんいらっしゃい。クイセットにヤッホー。スケンピー。撮影会お疲れ様でした。そう、イモケンピさん今日ね、撮影会を6部やった後に配信やってます。で、明日はね、ポスコンに出ます。ちょっとね、お家帰ったらお品書きダッシュで作って、ツイートします。昨日出勤日でした。やんにょむチキン美味しかった。ワン。いいね。あれ？いけない？あれ？あ、昨日も、これでミスっとったよ。いけんじゃんみたいな。あ、そっか、あそこからはいけないんだった。天日伝説始めていくよ。我こそが伝説になるぞ。おっ。ただ、こっからいけるんか。この狭いところをぴょんと。あ、さあ、王様のところに行こうじゃないか。はい。確かに。あれ、どうやって通るんやろう。大人になったら取れるんだろうな、多分ああいうのは。無権者は多分そうだと思う。よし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 。あ、ここジャンプしても届かないんだっけ、届かなかったっけ、ジャーンプ。あ、届かないです。じゃあ行こう。いやー、ゼロなんで、そっちもう何週目？もう1ヶ月くらいやってるってことは、8回目くらいかな。あ、流されちゃった。いやー、8回目か。意外ともうやってるよね。やってる割になんかね、進んでるのか進んでないのかいまいちわかんないっていう。いや、進んではいるんだけど、なんかね、こう、でかいイベントじゃないけどさ、それこそリンクが大人になるみたいなのがまだないからさ、うん、落ちたね。落ちたね。まだないから、なんかあんまり時間湧かないんだよね。早く整列機をね、集めたいとこなんやけど、あ、整列機集めるまでが長いよね。いや、まあまあ、長いってことはそれだけ楽しめるってことだから、すごくいいんだけど、登ってこ。走るものは、割れるよ、きっと。この先なんだっけ？なんだっけ？昨日なのにもう忘れてた。なんかあるんだよね、確か。何があるんだっけ？あ、そうだ、迷いの森に繋がるんだ。迷いの森には多分用はないんで。さらばじゃあ。おい、こんにちは。おー、ヒデさんいらっしゃい、クイズで。こんにちは、ハケンピー。ウンケンさん、今日もやっております。よいしょ。今日もやっておりますぜ。よいしょ。
こ。めっちゃ普通に落ちてるよ。めっちゃ普通に落ちたやん。お、操作下手くそか？これは操作下手くそ説があるぞ。お登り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 。はい、かっかっかや。あれ？開いてるよね、向こう。違う。ゼルダの子守歌を吹いて、なんか毎回やらんといけないの？あれ？今セーブしたよね？あれ？うん？ソーラの森来たよね、うち昨日。ちょっと潜れるかどうか試してみよう。あ、OKOK6秒この下なんだ。ぶつかってた。この下行ってなかったっけ。なんかまた新しいものを見つけたような気がする。よし行こう。あー、そっか、ハイリアコに繋がるところか。で、話しかけると、僕はゾーラ族、何か変わったものが…いやー、なんかお姫様からのやつありましたけど。こんばんは。初めてコメントします。おお、コメントありがとう。坂本、和樹さんかな。名前合ってるかな。坂本和樹さん、いらっしゃい、クエスティン。いらっしゃい、クエスティン。こんにちは。おはけんぴー。おはけんぴーじゃないか。こんばんは、けんぴー。おけんぴー。ここまで登り、潜りたいんだけど、潜れないよね。絶対なんかあそこあるよね。なんだろう。何なんだろう。何をしたらいいのかいまいちわかんない。サリアに聞いたらいいって言ってたから、もう一回サリアに連絡してみようかな。サリアちゃーん。僕の幼馴染のサリアちゃーん。あ、サリア、サリア。下から始まるやつな。サリアちゃん、サリアと話したいんでしょ。話したいです。今ケンピー、サリア聞こえる？整列機集めてる。ああ、これもやっぱ一緒だね。何だろう、何なんだろう。王様に伝えたらいいのかな。チェック。泉に水が満ちるとき朝日に向かって撃て。満ちてるよね、絶対満ちてるから朝日に向かって撃てばいいんだろう。なんかどっかで弓矢か何かゲットしないといけないのかな。パチンコじゃダメってことなのかな。もしかしたら、このケンピが察するに、もしかしたらどういうことなのかな。今日なの。今日なの。森久保さんが出てきた。あ、夕方になっちゃう。とりあえずもう一回ね、あんまりゾーラの里あんまり見てない気がするから、ゾーラの里でも巡ってみようかな。あ、魚だ。魚結構いるよね。パパパーパパパーパパパー。あー、もう戻りましょうか。よいしょ。行き詰まってるなぁ。行き詰まってるなぁ。どうしたらいいのかなぁ。ここは火をつけるという気があるか。でも、ユモケピさん、火つけれるもん持ってないしなぁ。爆弾しかないや。爆弾置いてみるか。置く。火がつかないよね。
あ、何だった、戻ってこれた。で、なんかあそこに火つけたらなんか変わるんかな、どうなんだろう、違うかもしれないから見てみようかな。とりあえず聞き込み調査していこうかな。こいつには話したな、こいつ喋ってない、話してみよう。ルトさん、ルト姫様が見つからないんだ。ハリア湖まで探しているのにまだ見つからないんだ。あー、確かにね、ハリア湖には見当たらなかったね。でもだってお腹の中にいるって言ってたもん。おー、なんなんだ君。ハイラの水はすべてゾーラの泉から流れてきている。その水はすべてやがてハイラの南の果てハイリア湖に流れつく。なんかすべてのものはハイリア湖に流れていくってことは、でもそこにお姫様いなくて、お姫様はなんかジョンジョンの腹の中だか何だかにいるんでしょ。でも父上には秘密よって言ってたよね。お父さんに秘密、お母さんに秘密はダメだけどお父さんに秘密はいいと思う。川の源流にはゾーラの泉がある。その泉にはジャブジャブ様が住んでいらっしゃる。これじゃん、ジャブジャブ様の腹の中。川の源水にまで行かんとあかんの、源流か。ジャブジャブ様、ゾーラの神、朝晩のお食事の支度はルト姫様の担当だったんだ。へえ、やっぱりじゃあお姫様、源流のとこに行けってこと。源流ってどこ、源流ってどこ、誰か知らない、源流。ゾーラ族はみんなキングゾーラ様を尊敬してる。王としての風格あるよ。うん、キングゾーラ様にはお一人だけ姫がいらっしゃる。ルトという名のお姫様だ。このルト姫様が手に負えないおてんばで王の悩みの種なんだ。偉大なるキングゾーラ様は王家の部屋に置いているはずだよ。まあ、いるってことは、まあ行きましょうか。で、前言ったけどね、うん、姫がおらんのじゃん、うん、みたいなことしか言っとらんかったけど。でも、源流のところってさ、確かさ、王様が座ってたよね。キングメラゾーラ様だから、メラゾーマメラゾーマって、これは、ドラクエやないかーいってね。あ、喋れんのかな、ちょっと。はい。おばさまー、世の可愛いルル姫は一体どこへ行ったぞら。お、出せ出せた。お、その手紙はルト姫の手紙ずら。ルト姫はジャブジャブ様のお腹の中とな。そんなバカなずら。我らの周り守り神ジャブジャブ様が世の可愛いルトを食べたりするはずないぞら。だがあのガノンドルフとかいうやつが来てからジョブジョブ様は変だずら。よし、そんな措置を信じてジャブジャブ様の、おお、この手紙は世が預かるぞら。入っていた瓶はそっちにあるからありがたく受け取るぞら。早く世の可愛いルト様を、ルト姫を見つけ出してくれいぞら。おお、王様重たい腰上げてくれるの。おっそ王様動くのおっそ。でもちょっと可愛いね。ちょこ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 、もう落ちた方が早いから落ちてくれへんか。まあまあ、でもね、重たい腰をせっかく上げてね、通してくれるんだからそんなわがまま言わず行きましょうか。いた、ジョージョ様。ジョージョじゃない。おっそんってね、おっそん。びっくりする遅さだったよね、今。ちょこちょこ、ちょこちょこって、くすると。あ、なんかヒントとか教えてくれたりしないから。2回話しかけるのは、手つくよね。あ、ここから話しかけれない。あ、でもいいや。行こう。姫様ー。ルト姫可愛かったら、ゼルダ姫から乗り換えよ。ゾーラの泉。リンクくん。よし、ほな行こっか。夜嫌だから、朝にしよう。ポポポー、ポポポー、ポポポポポー、ポポポー。はーい。よいしょ。OK。
ゾーラの泉、ジャブジャブ様に聖なき者にキンないようにキングゾーラドボーン16世。はーい、あ、これ神様、これあ、いや、なんかゼラ姫のコスって自作な、うん、これ購入しました。何製かわかんないけど、なんだろう、買いました。買ったやつです。え、なにこれ、爆弾でも置いてみる。よいしょ、はい。失礼のないようにって言われた花から爆弾投げつけるっていう。よいしょ、なんかあるかな、まあ、いろんなところをね、とりあえず一旦巡ってみよう。よいしょ、渡れるかな、渡れるかな、渡れるかな、渡れた。なんか珍しいものとかは特になさげな感じ。あ、でもそこ爆発できるとかあるね。そう、まあ、木があったらとりあえず突進するっていう。あ、とりあえず爆弾付け、そう、とりあえず爆弾投げつけとけて。山領地さんいらっしゃい、ご職人。あ、元気ー。元気。あれ、ちょっと。てい。あれ、もうこの剣アタックできないのかな。しょ。あ、できた。あー、ほらな、やっぱ落ちてきて、よかった。いると思ったんだよ、こいつ。よーし、金の三次郎を倒した、倒した、印を手に入れたよ。あれ、階層なのかな、あ、いいや。行くか。お、バチコーン。なんもなかった。珍しい。あ、お、行くか。もう投げつけちゃった。ダメかな。あ、そっちそっち、まあ、行ってみよう。大妖精の、あー、またなんか教えてくれるんすか。あ、だしだし、ゼロだ、楽しそう。というわけで、猫剣派さんいらっしゃい、クイズって、ヤッホー、あ、元気ー。ゼロだ、楽しいよ、楽しいよ。なんかね、ちょっと今始まってサクサク進んでるから楽しいかも。謎解けなかったりするとね、もうむしゃくしゃしてくるんだけど、今まだ楽しい。いやー、ナイスバディーな、妖精のお姉さん。これで登場は3回目かな。ようこそ、今ケンピー。私は魔法の大妖精。あなたに魔法のアイテムを授けてあげる。さあ、受け取って。おほほほほ。なんか来ないね。毎回さ、なんだかんだポーズ違ってたりするよね、このお姫様。あんまりこういう PV の時って喋んない方がいいのかな。よいしょー。なんか、フロルの風を手に入れた。C で使えるワープの魔法。使えばその場は脱出だ。やったねー。ワープする先はポインター。一度使ってセットする。もう一度使うとそこに戻れる。あー、なるほど。フロルの風はダンジョンマップが隠されたダンジョンでしか使えないの。あらら。戦いに使えた時はいつでもいらっしゃい。ありがとう。しばらくかかりこ村に住んでた時期もあったな。うん。しばらくかかりこ村に住んでた時期もあった。ずっとかかりこ村で、遊んでた。鶏捕まえたり、どっかなんかいないかな、なんかいないかなとかって言って、やってた時期もあった。懐かしいね。あれでね、一週間まるまる遊んでたと思う、多分。そんなに話進めてなかったもん。分かんなかったんだもん。何したらいいんだろうとか言いながら、案外単純だったっていう。だからこのさっきもさ、なんかさ、これさ、王様に言わないでって言うからさ、言わない方がいいんかなと思ってさ、何もしひんかったのに手紙渡せたっていう。父上には内緒ってリト姫言ってるからさ、じゃダメなのかなって思ったのに全然言ってよかった感じがした。あ、これ多分最後戦った後に戻ってくるとこかな。じゃあ何もすることもないし、どうしよっか。えい、12時、
だろう。これ昼間は入れてくれないのかな。夜になったらいいのかな。ねえ、だってほら、何もしてくれへんし。何の反応もないんだよね。うちいたら戻っちゃうしな。どうしよっかな。どうしよっかな。増えることないんだけど。夜に、あ、ゼルダの歌弾いてみる。もしかして開けてくれるかもしれない。あ、開けてくれない。なんだろうな。特に何もないね。何これ、銀の鱗って何？こんなん持ってたっけ？まあいいや。よいしょ。はいはいはい。あった。ダメだね。魔法使ってもダメだ。え、何すんの？爆弾投げつけてもダメだそうだしな。他なんもないしな。爆弾投げつけてみる？えい。よいしょ。ケース。ああ、ジャブジャブさん失礼なきように、キングゾーラドーボーン16世。でも、なんか他にそういうことなさげじゃない？あ、もしかして、こっから今からダンジョンになるから、よいしょっと。これを唱えろってことなのか？まあ、やってみるか。あ、でもダメだ。使えないってなってる。わかんないぞ。デモンケンピの IQ200 を。無視してもわかんないぞ。失礼がないように。嫌なことしないもん。バシコ。夜にしてみるか。さっき夜だからって口開いてたわけじゃないよね。あんまり関係ない。あ、こっち？まだなんか見落としてるところがあるのかな。でも進めないってことはそういうことなんだろうけど。スイスイスイとだった。スイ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 とだった。スイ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 。この木が確かに怪しいといえば怪しい。でもなんもないしな。なんかイベント起きそうな感じもしないしな。焼けてて寝てたりしない？何も関係ないね。何も動いてないね、この人。何なの？なんで口の中入れてくれないの？あ、なんだっけ？朝晩2回ずつご飯がどうのこうのって言ってたよね。まずご飯何食べてんやろ？ご飯あげればいいのかな？え、魚？魚か？虫じゃないよ。魚食べんのかな？魚あげてみよう。あ、ダメそう。正解！やったねー。当たってた。あ、吸い込まれちゃった。あー、どまい。うわー、なんか、こういうのさ、結構あるよね。なんでさ、RPG の中でさ、食べられるの必須なんやろ。間違えて出ちゃったよ。あ、開けてくれたよ。やった。家に進めたよ。なんか嫌なやつがいるね。そういうの無視しよう。なこれ。出てくる。なこれ。あれ敵？唾液？なんかナビが呼んでた今。およ。変なものが絡まってね、この部屋の仕掛けを解かないと開かないみたい。いや、まあ、絶対あれよね。
なんか上立ってる。そんなことない。ん？やっぱなんか上にあるよね。うん、ちょっと。何あの上。まあとりあえず撃ってみるか。よいしょ。ほい。おお、当てた当てた。よいしょ。鼻行こう。あれ？ジャック。お、燃えた。なんかビリビリしてる。あー、近づいて攻撃したり触れたらダメだったパターンか。やべえよ、神様の胃の中に箱悪いんやけど。ウケるー。なんだろう。おー、ダブー。いろんなとこ走ってきちゃったような気がするけど、まあいいや。よいしょ。出た。ラビーに聞こう。まあ、特に何もなさそうなんで帰りますか。はーい。はい。潜って潜って。はい。潜って潜って。今確か盾なかったし。跳ね返せないよー。よいしょ。はい。よいしょ。はい。登りまーす。で、あはん、痛い。もう、痛いのやーよ。ん？何これ？あはー、あ、間に合わんかった。すごいね、なんか体の中みたいな感じするね。なんか肉の断面って感じがする。あ、開くってあるじゃん。開いていこう。あ、行く順番間違えた気がするねんけど、いっか。この泡には当たっちゃダメと。えい、えい、ラビに行こう。ジャム、剣で切ると弾けるよ。えい、えい、はーん。まあ、あれを押せってことなのかな。踏みましたと。するとあ、こんな水位が上がっていく。なんか赤い魚いるから、赤い魚つうか、まあええよ。よいしょ。潜る潜る潜る。あれ、あれ、え、なにこれ。ラビに聞こう。なんつこげる、その前に。いやー、いやー、なんか変なのいっぱいいるんだけど、ここ。よいしょ。水位が上がりまして、と上がってる間にこっちに行きまして、よいしょ。なんか順番間違えてきた気がするな。間違いなく、そんな気が今結構するよ。お腹の中にいるって言ってたけど、お姫様どこいんだろう。あ、もう痛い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 、やめてやめて。ほい、開けまして、おめでとう。何これ、キモ。待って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 、装備するから、いろいろ装備するから、待って待って。ほい、痛いよもう。あ、なんでこいつはこんなに。え、何これ、どうしたらいいの。あらら、登れない。死んじゃうんだけど、今どうした。やめてやめてやめて、死んじゃうんだけど。戻るか。体力瀕死なんやけど、やめてくれる、そういういじめ。剣で切らないとダメなパターン。うーん、剣で切ったらさ、しびれちゃうんだけど。登れないし。こっちも、あ、なんかここ登れそう。登るか。あ、なんか上に繋がってる。なんか一気に急降下しちゃったな。
できたねんやけど、コメント読まれるまで2時差あるけど、コメビュー変えれたり、せえへんの、どうなんだろう。この設定自体は全部お兄ちゃんに任せてやってもらってるから、ちょっと無理かもしれない。あれ、お姫様見っけ。ちょっとだけね、時差あるみたいなんだよね。その方は何者じゃ？わらはゾーラのプリンセス、ルトじゃ。何？父親を上に頼まれてわらを助けに来たぜぞ。そんなこと頼んだ覚えはない。瓶に入ってた手紙、そんなもの知らん。父親が心配しようがしまいが、そんなことは関係ない。とにかく今は帰れぬ。その方とさっさと帰れ。よいな。どっか行かないでよー。あーれー。わざと突っ込んだんじゃないんかーい。まあ、行くか。まあ、喋りますか。まだうろうしておったのか。早く帰ると言ったじゃろう。わらわは、幼き頃より、ジャブジャブ様の何かに入っておるから平気じゃが、今のジャブジャブ様はすごく変じゃ。ビリビリするクラゲや変な穴なんか開いてるし、おかげで大事な石まで。あ、それはこっちの話やと、とにかくその方はさっさと帰れ。よいな。そんなにわらわのことが心配か？ギャルゲ？ギャルゲか？ギャルゲか？ならば特別わらわを運ぶ名誉を与える。ただし探し物が見つかまえ、絶対ここは出て行かんからそのつもりでな。あ、死んじゃった。体力がなくて死んじゃった。セーブします。はい、セーブ。はい、ゲーム続けます。さっきお姫様投げたとこなんやけど。お姫様どこいんの？さっきお姫様投げちゃったんだけど。まあまあ、気にせず行こう。あ、よいしょ。よいしょ。姫を投げて即終了とは。お姫さん投げちゃもしかしたらダメになったのかもしれない。まあまあ、マップの把握がてら、進んでいきますか。正当な道を。よいしょ。お姫様どこいんだろうね。あ、なんかさっきこの穴に落ちてたよね。これこっち行ったら、おっとっとっと、お姫様。この無礼者を置き去りするとはなんじゃ。男なら責任を取れ。あぜ。違うな、これ。まあ、とりあえず。よいしょ。入ればいいんかな。あんただただ。お、あんなところに。よいしょ。えいっ、えいっ、ランチラー。んんんん、登れない？水位が上がったから、これで登れると。よいしょ、よいしょ、手に入れたよーっと。あ、水が引いていっちゃう。トトトトトトントン。海の投げで即終了しちゃったよね。全然、これかっこよくないね。びっくりするくらいかっこよくない。どうしよう。姫様を持って、向こうまで投げると。あ、ダメっぽいな。姫様泳いでくんないや。ダムと。投げる。まったく、まったくわがままや姫様だね。みんな行きましょうか。みんな行きましょうか。これこれ、これこれ、当たって。もうほら、よいしょ、あんでやってやろう。よし、行くぞ。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。はい、まあとりあえず置きまして、多分ショー見たらこれがあるから、これを打ちまして、あちこ、あれ
あ、オッケーオッケーオッケー。いろんなところにさ、何あの、おえってなるとこあるんやね。だから。いやいやいや、もう。ナビに聞いてみよう。跳ね返せって言われてももっとなんのよ。そんな。ああ、もう。あ、お姫様が。お姫様が沈んでくもん。あ、もう死んじゃうんだけど、今ゲームさん。あ、死んじゃう。死んじゃうって。死んじゃうし、お姫様どっか行っちゃったし。お姫様どこ行ったの？潜るか。あー、もう。もう、まだ最初からやないかーい。あー、リンクくんも溺れちゃったよ、もう。もうダメだー。盾がないんだよー。まあ、どうせ多分入り口からなんでしょうね。はい、入り口でございます。進んでいきましょう。もう、まったくもう、ちょっと。お姫様。でも、なんか動かないからみたいなこと言ってたよね、お姫様。どないしてくれんの、そんな。なんか、探し物がどうのこうのって石探さなあかんねやろ？石どこにあんの？どこにあんのよ、さ。はぁ、体力回復なーい。よいしょ。まあ、開くと。お姫様は、この下にいるのは分かってる。ほら。この無礼者を期待するとは何者じゃ。はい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 。さて、どうしたもんかいなぁ。よいしょ。なんせ迷路なんよね、ここ。どうしたらいいんやろ。またここか。めちゃめちゃ攻撃受けるんやけど、石跳ね返す以外に酸素をないんかね。石投げられとったら、あーもう、でも近づいたらおらんくなるね。ほら近づいたら、あ、なんか知らんけどな、あやん。これは盾を買いに行けってことなのかい？もう、はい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 。一回盾買いに行かないといけないやつかな。盾買いに行くのめんどくさいんだけどな。でも他盾持ってないよね、イモケンピさん。ないね。まあ、とりあえず、お姫様をほっといて行ってみるか。とりあえずだ。よいしょ。はい、はい。ありがたや。みんなさ、これ見ててさ、カメラワークありゃとかなったりせえへんの？ワープできるようになった。あ、確かに、そういえばワープできるようになってた。あ、じゃあワープしたらいいのか。ほんとだ。ダンジョンでしか使えないとかどうのこうの言ってたね、そういや。あ、そっか。じゃあ、ワープのやつをこれで使うと。ほい。わーおーかっこいい。でお姫様がなんだっけ、なんか隠しなくし物
だからなんだかを見つけたいって言うから、それを見つけに行かないといけないと。なるほどね。よいしょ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 。はい、どこでしょう。まあ、とりあえずこの1階部分、1階っていうのかどうかわかんないけど、おい、とりあえず進んでいこうかな。なんかあるかもしんないし。なんかすごい変なのね。危ない、マケンピ、この青いブヨブヨ、電気が流れている。あ、これ？あ、まだ行くなってことか。了解了解。じゃあ戻りまーす。なんか変な、変な化けもいっぱいいるね。無か。よいしょ。ほ。よいしょー。このスイッチ、無限備の重さぐらいじゃ押せないみたい。あー、なるほど。あー、こっちはビリビリと。だから、あの、姫様をここまで連れてこないといけないというわけだ。はー。つまり、これもそういうことだな。あ、これは押せた。よし、じゃあこっちに行こうか。こっちじゃなくてこっちは？あー、ビリビリか。ビリビリですね。ほい。よし。よし。行こうか。あー、なるほどね。これは、お姫様置きっぱなしにしていかないといけないやつだ。あー、じゃあこっちは大体お姫様がいないといけないってことだね。はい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 。いや、まあ、とりあえず、あらららら。とりあえず、回復したいかな。なんか、意外ってもさ、攻撃受けるんはなんでない。回復アイテム持ってないんだけど。ごめんね、ごめんね。行こっか。まあ、持ちまして、これか。で、はい。ワープすると。あー、一人しかワープしない。あー、一人しかワープしない。よいしょ。ここをワープズとすると。よいしょ。回復したいんだけど。ねえ。回復したいんだけど。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ほい。よいしょよいしょ。進んでいこう。早く。ゴー。どうしたもんかいね。まあ、とりあえず、お姫様を背負ったまま、どっか行けってことなんやろうな。よいしょ。あ、落ちるとこ違ったらさ、別のとこに行くんかな。やっほー、お姫様。高瀬だね。あー、もう体力がないって、もうほんと。置いてくんない？回復したいんだけど。なんか死ぬの目に見えてるんやけど。行ったの、お姫様で。とりあえず一通りこの先行ってみようかな。はい、よいしょ。はい、よいしょ。
やっていこう。いまいちね、分かってないんだよね、このどこにどうやって行ったらいいのかみたいな。死ぬな、これは多分。うん、死んだね。盾を買いに行けってことかな。あれは、あいつらは跳ね返さないと確かダメだから、跳ね返すために盾がいるんだな。はいはいはい。じゃ盾買いに行こうか。盾と回復アイテムを買いに行こうか。まったく。なんか無駄死に死にしまくっただけみたいになったんやけど。はーい、はい、はーい、はい。よっしゃ、ひょいじどーんと。この下がね、台湾にも敵屋だったはず。建て替えに行ったら、ワープで戻れる。あー、なるほどね。あー、便利。便利。ワープ便利ね。行こうか。はーい、こんにちは。あれ、立てないかな。あ、立てないね。立てどこに売ってんだっけ。町まで戻らないといけないの。めんどくさいよ。建て替えに行くのめんどくさい。遠い。遠いよ。最短で行くには、ここを、まあ、まず潜るじゃん。まあ、ここに潜ったら、もう海に出るじゃん。で、海に出たら、あらら、うちじゃない。そんなことしなくてもこっちが行けばいいんや。買い物に一苦労って主婦か。主婦やん。よいしょ。はい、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 はい。はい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 。なんかナビが呼んでる。どうやら乙姫はジョブジョブのお腹の中みたいねって。そうだね。なんならお腹の中であったね。あーもうね、もうちょっと。はい。はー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 い。よいしょ。お城まで戻るところ、一緒に来るの構いなさい。行きまーす。行きまーす。行きまーす。よいしょ。これで、町に戻ったら、売ってるはず。あ。マジでさ、ルーラー覚えたい。ドラクエみたいにさ、行った場所をさ、戻れるさ、ルーラーの魔法使えるようにならへんかな。ルーラーの魔法マジで使いたいよ。ルーラー。ここに確か盾が。あ、間違えた。盾、この盾か。この盾じゃないんだよね、欲しいのは。あー、間違えた。ゴロンのところ行かんとあかんのか。悩めまして。あんなゴロンゴロンのとこまで行かないとあかんってことは、わざわざこんなこと来なくても、あの森のところでどうのこうのできたってことか。
買うための最短ルートは、あのゴロゴロのとこ行かんとあかんか、やっぱり。あー、めんどくさ。素直に言うとめんどくさ。また走ってるよ、このゼルダくん。ゼルダくんずっと走ってるよ。そろそろ、飛べ。もうそろそろ歩行にも慣れただろう。噂を返しなさい。妖精だろ。あ、そういえば妖精なのにさ、鬼の衛星なのに、リンクは、空飛べないんだね。そういえば。あ、かかりこ村ってあったっけ、武器屋みたいな。ないか。なかったか。でももうないなら、仕方がない。武器屋みたいななかったよね、かかりこ村は。よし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 。かな。かな。行きましょうか。ゴロンゴロン、ゴロンゴロン。でもあのさ、兵士、さっききつな仮面かぶってた兵士さ、なんか子供が欲しがってるって言ってたわりに自分がつけとるよね。はい、かーに、かーに。かーに、かーに。よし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 。はい、よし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 。登ってけ、登ってけ。よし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 。登ってけ、登ってけ。うーん、うーん。あー、だからあれか、ルーラは使えないけど、なんだ？いろんなところを行き来しやすくなるために、あの、森に繋がってるようになってるんだ。なるほどね、そういうことね。あ、だからあの木のところ出て、水のところまで行ったら、最短ルートで、村自体の移動はできるけど、多分ワープ使った方が早いって話やな。なるほどな。一番下かな。ここか。はい、どうも、ブブン、どうも、こんにちは。あれ、盾ないじゃん。あ、盾どこで売ってんだっけ。痛い意味ない。はい、大丈夫でーす。あれ、どこで売ってたっけ、あの木の盾みたいな。木の盾、木の盾。え、どこだっけ。落ちでもないし、ここでもないとなると。え、どこ、どこちょんまげ、どこだっけ。覚え出せない。思い出せないよ、このけんぴさん。ただの落ち。あ、この泉から戻れるけど。え、あれどこだっけ。あ、どこで木の盾買えるんだっけ。思い出せない。あ、とりあえず一旦出て、え、この森で買えた。え、おおおおおお、どこだっけ。さて、どこで売ってた、ここで売ってたっけ。違うね。あー、あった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 、これだこれ。はーい、ありがとね。よいしょよいしょ。そうだそうだ、初めの時に例えば買えるけど、あの、なんかなんだっけ、あれは買えないからねみたいな、剣は買えないからねみたいなこと言われたわ。じゃあ呪文唱えて戻りますか。よいしょ。いや、また手変えたし、今日はここまでにしようかな。ちょっと芋けんぴさん撮影会で疲れたので今日は1時間で終わります。というわけで1週間後にまたお会いしましょう。明日腰込んで会う方は明日お会いしましょう。というわけで
累計乗車数66名の方、今見てる方6名の方、総コメント数プラスアルファというわけで、ここまで見てくださってありがとうございます。1時間ね、ちょっと後半グダグダしちゃったけど、無事に戦えたので、来週の金曜日からはね、お姫様お、ジョンジョン、ユンユンなんだっけ、ジョブジョブか、ジョブジョブのお腹から作り出そうと思いますので、来週もまた見てくださいね。というわけで、バイバーイ、おつけんぴー、先長そうですね、まだまだ長そうでございます頑張ってやるよ。というわけで、バイバーイ、またねー。